どうも、体験大好きひなあられです。皆さん、熟練者の狩りやタイムアタック動画を視聴している際に、なぜこんなにモンスターがダウンし続けているのか疑問に感じたことはありませんか？実はこれ、適当にやってるんじゃなくて、モンスターの様々な耐久値を考慮して、意図的にプレイヤーがダウン管理をしているんですよね。ということで今回はダウン管理の方法について、体験を使って重大事変の主玉狐を例に解説したいと思います。こちらの動画を最後まで視聴すれば、あなたもモンスターをはめ殺しにする術を学べると思います。他のモンスターや他の武器にも応用が効くと思いますので、ぜひ最後まで視聴していってください。ちなみに YouTube の字幕機能も対応しているので、よかったらご覧ください。それでは今回はダウン管理の方法、装備紹介、実践の3つに分けて説明をします。まずそもそもなんでダウン管理なんてしないといけないんだって話なんですけど、モンスターをダウン状態にしておくとハンターが一方的に攻撃が可能なため非常に安全ですし、タイムアタックにおいてはタイムを縮めるための重要な要素になります。例えばこちらは主のモンスターをダウンさせるための簡単な流れを図にしています。ダメージを与えれば怒り状態に変わり、さらにダメージを与えると怒り解除ダウンが確実に取れるということです。なんだ、ダウン管理なんて簡単じゃないか。これを繰り返せばいいからひたすら弱点を攻撃して大ダメージを与えとけばいいだけじゃんって思うかもしれませんが、そんなに話は単純ではありません。こちらは先ほどのダウンの流れを複数回繰り返した際の図になっており、矢印の長さはダメージ量を表しています。つまり怒り解除ダウンは起こせば起こすほどダウンに必要なダメージが増えていくわけです。そのため何も考えずに火事場で狩ろうとしても、怒り状態になった後の方向に新ため切りを当てて怒り解除ダウンが起きずに反撃されて試合終了です。重大事変の主モンスターは必要なダメージ量が大幅に増えているので、ダウン管理をしてやらないと火事場で通すには相当の試行回数が必要になります。ではどうすればいいのかっていう話なんですけど、睡眠、スタン、総流ひるみ等の状態異常を利用します。また主ミツネに関しては頭の部位破壊を2度できるんですけど、この破壊時もダウンが狙えるので利用します。それでは先ほど説明したのを全て利用してモンスターをダウンさせるための管理図がこちらになります。1回目の怒り解除はミツネの初回の怒り時の大技の隙を利用します。2回目の怒り解除ダウンは頭の部位破壊を利用します。3回目の怒り解除ダウンは睡眠と頭の部位破壊を利用します。残った体力は総流ひるみとスタンで削り切ります。怒り状態で工夫を凝らしているのがよくわかると思います。睡眠は画力に耐えるので運ですが、他はプレイヤーでコントロールすることが可能です。このようにダウン管理をして狩猟する場合は事前に整理しておくと分かりやすいと思います。失敗した場合もどこが悪かったのか反省しやすいです。パート3の実践では実際にこの図のように狩りを行います。それでは簡単に装備紹介です。入れ替え技はもちろん新ため切りです。主玉狐には新ため切りがめちゃくちゃ相性がいいです。防具についてですが、途中火事場で狩るので隆起活性体験を選びました。体力 80% 以下で火力に補正がかかります。ダウン管理の解説動画なのでダメージがばらつかないように弱点特攻時は会心率 100% にしています。また会心率が 100% なので睡眠が取りやすいガルクを2匹連れていくことが可能です。そして集中についてですが、3にしておいた方が立ち回りがぐっと楽になりますが、もっと火力を上げたい方は2でチャレンジしてみてください。それでは主玉狐重大事変を借りながらダウン管理の解説をしていこうと思います。狐の初期位置は6、13、10でそれぞれ確率は60、30、10% となっています。6が一番広いので単純に狩猟するなら6番がおすすめで、タイムアタックをするならキャンプから近い10番がおすすめです。右上のダウン管理図で現在の状況を緑枠で囲っているので合わせてご覧ください。この崖の上に攻撃力を上げる人玉取りがいるので忘れず取っておきます。まずは区内を投げて発覚させます。
八角後は方向してくるので混合ため切りを当てます。最初はあえて火事場は使わずに逆恨みと隆起火星状態で戦います。理由は頭の V 破壊のダメージ調整と光方向後で避けれない攻撃があるからです。早速一定ダメージを与えたのでミツネが怒り状態になって方向してきたので新ため切りを頭に合わせてやります。初回の怒り時はこんな風に大技を仕掛けてくるので怒り状態中は尻尾が軟化するので尻尾に新ため切りを当ててやります。これで一発目の怒り解除ダウンです。ミツネは通常状態に戻ります。次は怒り方向後に頭の V 破壊でダウンさせたいのでここはあえて弱点の頭を狙わずに尻尾を攻撃します。そしてこのタイミングで怒り方向してくるので頭の V 破壊をしてダウンを取ります。まだ怒り状態は継続中なので2回目の怒り解除ダウンを狙います。なので大技をしっかりと当てていきます。ここで反撃を食らってしまうんですよね。理由は2回目の怒り解除ダウンへのダメージが足りていないからです。なのでここまで火事場を使っていなかったわけです。そしてここでやっと火事場をもらいます。ド根性が発動して赤ゲージがあるので小樽爆弾で赤ゲージを消して火事場スタートです。ピタッと止まった後の回転攻撃は頭や尻尾にため切りを当ててやるといいと思います。肩を上げて噛みつきしてくる攻撃は2回してくるのでこんな風にため切りで待ちます。ひるんだので今後ため切りを当てて2回目の怒り解除ダウンです。これでミツネは通常状態に戻ったので大ダメージを与えてまた怒り状態に戻してやります。そうすると怒り状態になって方向してきたので新ため切りをまた頭に合わせてやります。次は3回目の怒り解除ダウンを狙います。かなり敷居ダメージは高いので睡眠や2回目の頭の V 破壊ダウンを狙います。すると狙ったタイミングでお供が眠らしてくれたので刀を研いで強化ノートをして新ため切りの逃げ決めですね、位置調整をしてしっかりと当てていきます。予定通り頭の2回目の V 破壊ダウンが起こりました。睡眠新ためと2回目の V 破壊ダウン時の大技で3回目の怒り解除ダウンを発生させます。ミツネは通常状態に戻るので大技を当てて怒り状態へ移行させます。ここまで今後ため切りを当てておけば総流ひるみの敷地も十分なはずなので4回の怒り時に今後ため切りを当てて意図的に総流ひるみを発生させて強投げ払い新ため切りでダメージを与えていきます。もう残り体力はわずかだと思うのでスタンで拘束をします。タックルを当ててスタンチを貯めてガルクが今スタンを取ってくれましたね。今後ため切りを入れて新ため切りを2回マックスで入れます。でタックルをして新ため切りを貯めてこれでフィニッシュです。はい、いかがだったでしょうか。イメージ通りに狩猟ができるとパズルで遊んでるみたいでめっちゃおもろいんですよね。反省点は2回目の怒り方向時に新ため切りではなくて混合ため切りで突っ込んでしまったことですね。こちらを改善すればもう少し狩猟タイムは縮まったと思います。それでは今回はこれで終わります。また皆さんにお会いできることを楽しみにしています。バイバーイ。